政権交代以降、人件費については約1割削減をしてきています。でも、これではまだ不十分だと思います。新規採用の手控えを含めて、定員の問題についても触れながら、これからも公務員制度改革を含めまして、そのまさに実績を上げていきたいと思います。と、先の会見で総理が述べた新規採用の手控え。4月3日に開かれた行政改革実行本部でその中身が決定されました。一体改革と同時にやり遂げていかなければならないのが、行政改革であります。今日はその一環として、国家公務員の新規採用の厳しい抑制方針をここでご議論いただいて、決定をしたいというふうに思っております。政府はこれまで平成23年度、24年度の国家公務員の新規採用人数について、人件費を削減する観点からご覧のように抑制してきました。平成25年度の新規採用については、3月6日の第2回の行政改革実行本部で確認した、これまでの抑制を大幅に上回る抑制を行うとの方針をもとに、治安や国民の安全確保を担う海上保安官、刑務官などに配慮し、今日46%減ということで説明をいただきたいというふうに考えております。と、今回新たに 56% 減という具体的な数値を盛り込んだ方針を決定しました。また今回は独立行政法人の職員の宿舎に関する見直し計画も決定。職務上の必要がある職員に限って入居できることにするなど、基準を定めました。今後、この計画に基づき、着実に見直しの取り組みを進めていきます。さらに、改革の目線は、各省庁の業務の見直しにも。それからやや細かい話とありますが、定期担当率の購入について見直しをお願いしていました。お客さんは4億円の削減ということを皆様に要求いただきました。引き続き、業界は不断の努力をしなければなりませんので、引き続いてのご協力をよろしくお願いします。